こんにちは、隙間のリリーです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はアロハオエを取り上げたいと思います。この曲は今も奈良にエハーと呼ばれて音楽の才能を発揮した王族の方々、4人おられるんですけれども、その中でも一番たくさん楽曲を残しているリリー・オカラニ女王の作ったものです。アロハオエというと、言葉の意味はさようならなので、イベントの作用であるとか締めくくりの場面で演奏されたりすることも多い楽曲なんですけども、作られたのは1877年、リリー・オカラニ女王が王位継承者として任命された頃にですね、顔見せのためにオアフ島を旅する機会があって、その時のエピソードが元になって作られた楽曲です。早速1番の歌詞を見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介したいと思います。峰々に雨は誇らしく降り注ぎ、森をしっとり曇らせる。そうして膨らみ始めたばかりの木々の芽を追うのかしら。そう、山手のプアアヒのそれを。こんなふうに訳してみたんですけれども、細かく見ていきますと、ハーヘオカウワイナーパリ。ナーパリというのは峰々ですね。パリが複数形になっています。そして初語はカウワ、雨ですけれども、ハーヘオ、威厳のあるとか、誇らしげな感じ。雨がこう誇らしげにナーパリ、峰々を包んでいるというのは、この雨雲ですね。雨雲が峰々にかかっているその姿が、光景が美しかったんですよね。そしてゲニアエライカナヘレ。カナヘレは森ですね。ニヒは追いかけるとか、密かに近づく感じです。そしてアエが一歩前に進む感じなので、その雨雲がですね、イカナヘレ、森の方に少しずつ近寄ってる、そんな風景を描写してるんですね。そしてハハイアナパハイカリコ。ハハイっていうのは追いかけるなんですけども、ハハイアナなので今追いかけつつあるんですね。パハ、おそらく雨は追いかけてるのかしら。何を追いかけてるかというと、イカリコ。リコっていうのは膨らみ始めた芽吹き出したその植物の新芽のところですね。でそれが何のリコなのかを次説明しています。プアヒヒレフはオウカ。オウカ、山手のなんですね。このオはノーと訳してるんですけども、イウカじゃなくてオウカ、そこに生えてる感じですね。プアヒレフアのそのリコ、芽吹き出した芽をですね、雨雲が追いかけてるのかしら。そんな山手の風景を、旅先で目にした光景を描写している、そんな歌詞です。そしてこの後有名な繰り返される歌詞が続くんですね。アロハオエ、アロハオエ。深い森の中に住まう誇り高き花よ。心のこもった法要の後、私は家路に着くのだけれど、またきっと会いましょうね。そんな二人で別れを惜しんでる、そんな歌詞が繰り返される、そんな歌なんですけども、この山手の森の風景からいきなりその2人が別れを惜しんでる、そんな歌詞にってちょっと飛躍があると思うんですけども、この歌はその旅の途中でですね、あらあなたたちそんな別れを惜しむほど仲良くなってたのみたいな、そんな若い2人の様子をリリオ・カラニ女王が
目撃して、あなたたちみたいなことを、鼻歌混じりに言いながら歌っててできたのがこのアロハオエだとされています。なので別れの曲ではあるんですけれども、そんなエピソードを知るとですね、なんかリリオカラニ女王の人柄が感じられて、なんか温かい気持ちになったりするんですけれども、ズーム講座では歌詞の全体を細かく見ていって、さらに深いところまでアロハオエを読んでいきたいなと思っています。よかったらそちらも参加していただけたら嬉しいです。群れを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。